あの使う木がね、かろうじて沈むぐらいの重り。これ僕板重りで作ってんねんけど、ほら消しゴム、消しゴムに板重り巻いといて、ほらこうやって刺したら、ヘラ釣りで底釣りするときは底測るのは短い針でこうやって底測るんです、ね、ほなこれで例えばここの池で前打って あれでちょうど測れんな。 あれでね、今沈没しましたよね。沈没したいうことは浮き止めてるとこが浅いから、ここでこうやって上へ上げるんですよ。ほんでまた打つ。針から浮きまでの間を長押して、ほんでもう一回打つ。ほなあれで今底をついたでしょ。ほな底をついた時に大雑把に今ほら出てるメモリ、水面とつらい位置のメモリを覚えるんですよ。で、これでね、今はもう大雑把でいいんですよ。だから、これが見えてたよね。ほんで、これが見えてたら、ここへこう持ってきて、これをここへ持ってくるんですよ。だから、これが見えてた先に、これをこう、下ろして、ほら、ここへ持ってくるんですよ。ね。そしたらこの目印から重りまでがここの池の深さやっていうやつね。ほんでそれが合うてるかな、間違ってるかなみたいなところで微調整せなあかんねんね。ほんで、こっからほんまの微調整やねんね。だけど、ほんまの微調整するときに、岸釣りと違って、トントン手前に寄せんの違ってね。例えば、これヘラのときだとね、こう投げるでしょ。投げてね、とこ測るときにね、ほら、この竿受けでちょっと目印にしといて、さっきここにこうしてたんですよ。これをね、これぐらい始め、これぐらいで打つんですよ。ね、ほなあれ見てて、ほなやっぱ赤のとこ出るでしょ。斜めになってて、ほんでこれ、この徳田君ここな、この分押すね。ほんならほら、ほんならこう斜めになった位置で竿をちょっと引いといたら、引いたとこの斜めやろ。ほんならそれ押すと下でまっすぐなる。すごい単純なこと。だから棚測るときはこうやって竿受けにきっちり置かんと、ちょっと手前置いて、あの節の位置見んね。ほんで押したら戻りよるから、ちゅうことはここの深さはこれで正解になるね。この黄色がちゃんと出たところが。